使い方わかんのか。あの、トウカさん、一つだけ言うわ。一つだけ言うわ、トウカさん。相性めっちゃ悪い。え、あかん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 、そいつらは。みじょ、もりょりょりょ、なんだこれ。あ、やべ。80。バカ。で、私ね、まあ、こちらでいきます。では私、こちらで行かせていただきますね。4番目にあるから、お互い魔物3体のチームやね。ただ、めちゃくちゃ課題の。4番目やね。もうパフォーマンスいいからね。それだよ、それ。前回このチームに俺たち泣き見たからね。もう全然動いとんないの、こいつら。あれって。とんないなんて全然覚えてへん。動画上げるから大丈夫よ。シャープ107見りゃわかるよ。シャープ107にね、出てるよ。これの活躍。けど、勝たせてもらうよ。負けるわけないもん。おー、言ったよ。負けるわけない。負けるわけない。HP 差がすごいけど、でもこいつの耐久力はやばいからね。さあ、超の時間だ。インチキあるからね、一応ちゃんとそっちも、うん、危ないと思ったらインチキ使った方がいいよ。さあさあ、行きますよ。その硬い装甲を貫きます、多分。せーの、はいはい。あれって今あれって顔してる。そのパーティーねー、弱点あるんですよ。このパーティー弱点あるんですよ。呪文弱点なんですよ。この前やった時は、あの、俺たちは誰一人呪文を使えなかったからああなった。つまり今からこの冷たい息が多分そんな出ない。見とってみ。15、22。何あれ、これ何これ。何これ、15とか。そういうことで、前回そういうことなんだよ。普通にやったらこうなる。行くぜ、ワン、ツー、スイッチ。あれ、こういうことやね。前回それなんだよ。俺らそれで勝たなかったんだよ。今回でもこのアルミラージっていうウサギがデイに使えるから、これで勝てるよ。呪文1体いれば勝ちだから。あらっていうなっちゃうよね。そうそう、そういうパーティーですからね。でも私がこいつがデインを使う限りは勝てるよ。いくよー、せーの、はいはい。そう、こいつが呪文に弱いからね。さらにここで、おいね、ウルトラフラッシュ、せーの、ファイト。固くない、本当に。何これ。なんだこのクソゲーみたいになってるから、ダメージが頭おかしいんじゃねえのこの耐久性。まあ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 、いや、結構食らうぞ俺ら。俺らは結構食らってるように見えるからね。ああ、まあまあまあ、ここで冷たい息。もうダメージがもう予想できてんだよな。なんだよこれ。でももう次のターンで勝てるんじゃないの、多分。次のターン俺攻撃使うよ。もう次多分上押して俺攻撃で使うから、何、左押して回復でもした方がいいんじゃない。左押して回復とか防御した方がいいんじゃない。防御系です。半減する、このターン受けるダメージ。耐えれるかな。そして私はそこにご利用します。打ち破る。うんうん。デインやれば勝ちよ。あ、でもどうだろう、このターン受けるために半減でしょ。どうだ、はい、あーダメだ、255残ってる。冷たい気、いけ、もう普通の、いけ、ほら、一桁ダメージ出て。すげえな、このゲーム一桁ダメージ出るんだ。このゲームすごいね。このゲームこんなダメージ出るんだ。俺初めて見たわ。はい、あせの、ワン、あ、トゥー、スイッチ、49。なんだこの戦い。えい、ラッキーラッキー。148なのに。俺200あったのに2体で攻撃耐えてんだよな。すげえな、やっぱお前ら。あ、出た。うん、間違えたね、今。今ミスだね。食いつく。余裕あるな。俺ら余裕あるわ。はあ。
あーまあここ食らうか。このデインが発動した瞬間俺は勝ちです。デインが発動したら勝ちです。お、そちの勝ち筋は会心を出すかな。会心出せば勝ち筋がある。アルミアちゃんめっちゃ狙われるな。その流れは終わった。危なかった。終わり。はい、このパーティーやっぱ強いな。あ、このパーティー強いな。やっぱ危なかった。もう少しなんかさ、始まなんか俺さえずってたの。危なかった危なかった。このパーティー強いね。あれあれ強いね。まあ耐える中ね。すごいね。やっぱみんなで激闘であれ誰使っても強いんじゃない。あれよ、あれ4人で行こうよ。これ今度あれこれ4人で行こう。誰が攻撃すんねやろ。6とか9とか出んねやろ。6とか9の戦い一桁ダメージで判定ドーン。